じゃあまずあ、大丈夫です。こんばんは。あ、動いた。あ、距離近い。あれ。あ、どうも。あ、ちょっと。お支払い方法は現金のほか各種、電子は大丈夫？すみません、ごめんなさい。すみません。ブレッシング。骨ある。グリドルってなんか好きな人結構選ぶよね。あ、言うと間に合わなかったじゃん。